こんにちは、スキマのリリーです。メディアを読むためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日は番外編ということで、ズーム講座のご案内をしたいと思うんですけれども、取り上げるメディアはポーハイケアロハです。少しご紹介したいと思います。ポーハイケアロハ。作ったのはレナ・マシャドさんですね。バード・オブ・ハワイと言われたレナ・マシャドさんですけれども、1903年生まれ、1974年に亡くなっています。全盛期の頃のレナ・マシャドですね。このポーハイ・ケアロハは、彼女が講師にわたって深く関わりのあったミュージシャン、ロイヤルハワイアンバンドのバンドマスターだったそうなんですけれども、メキア・ケアラカイさんの、愛情あふれる姿をですね、描写したのがポーハイ・ケアロハです。このポーハイ・ケアロハの一番に、言葉だけ辿ってると不思議な歌詞があるんですよね。ちょっと私ね、読んでみたいと思います。溢れる愛があなたを取り巻いている。それであなたの微笑みはなぜか涙目になってしまうのね。まるで天からもたらされる雨があなたの頬を濡らすように。笑顔なんですけれども、涙目だと。どういうことなのかなって思うんですけど、このメッキアさんが奥さんのメレさんのことを話するときはいつも微笑みながら涙目になってた。奥さんが亡くなってたわけではないんですけどね。そんな彼のことをが描写されているのは一番だったりします。この真ん中の男性がメキアさんですね。で、その右の女性がレナ・マシャドです。彼女がロイヤルハワイアンバンドでシンガーとして活躍するようになった、デビューしたての頃にですね、彼女が指導しつつ、いろいろ世話をしてくれたのがメキアさんだった。下でしゃがんでるのが彼の息子さんで、ここには奥さんの写真が写ってないんですけども、オアフ島のですね、フォード・ウィーバーロードの海沿いのところに、そのメキアさんたちのお家があったそうなんですね。そして、当時は、メキアさんたちが暮らしてたあたりにですね、漁師さんたちがたくさん暮らしてたそうなんですけども、彼らが漁を終えて、陸に戻ってくると、メキアさんのお家に生えていたハウの木が、3本のハウの木が見えて、陸に帰ってきたんだな、ほっとする風景だな、みたいな、そんな海辺の情景が歌われる、2番では歌われたりしています。少し教材も見ていただきたいと思います。こんな感じでですね、文法的なことを押さえて、歌の背景をご紹介して、そして歌詞をたどりながら、細かい表現を見て、ズーム講座ではっていきたいなと思っています。レナ・マシャドさんの独特の言葉遣いをですね、丹念に辿っていくと、彼女が目にしたその風景が目に浮かんでくるんですよね。で、彼女がそのお世話になったメキアさんの愛情あふれる、キャラクターというか、レナ・マシャド自身の、彼に対する思いも伝わってきて、とっても温かい気持ちになる後輩ケアロハだったりします。よかったら、ズーム講座の方もご参加いただけたら嬉しいです。メディアを読むためのハワイ語ミニ講座終わります。